竹チャンネル投資の学校。竹下さんは四季報、会社四季報ですね、四季報の情報をどれくらい重要視していますか、四季報の優位性は何ですか。四季報って実はさっき調べたらですね、昭和11年1936年の11月から会社四季報ってあるらしいんですね。歴史が長いっていうのは僕よく知ってたんですけど、まさかそんなに古いとはですね、ちょっと不勉強で知らなかったんですけど、しかし今更ながらすごいなと思いますね。もちろんその頃にね、上場してない会社だっていっぱいあるわけで、それはまあ四季報の古さとは関係はないんですけれど、やっぱりですね、四季報の凄さっていうのは、そういう長い年月ですね、改良に改良を重ねながらね、日本の会社、上場している会社を全部ですね、手分けして調べてはですね、予想していくということを、まあ、ずっと続けてるわけですよね。これはやっぱりすごいことなんですよ。そうするとね、やっぱりね、会社の癖とかも出てきますね。日本の会社ってのは癖っていうのは、まあ、どちらかというと割とコンサバに出すというのがありますよね。ですから、会社側の予想と四季報の予想と、まあ、当然多少は違ったりしますよね。まあ、海外はですね、アナリストの予測の平均しかなくて、会社側が自分で予測することはなくて、会社は発表するだけなんです、アメリカはね。で、日本はそうではなくて、会社側も予想も出すから、会社側の予想が必ずコンサバだと思うと、四季報はそれよりちょっと上を出してくるっていう、まあ、そういうところもあります。まあ、いずれにしても長い歴史に基づいて、やっぱりこういう上場企業の発展をずっと長い間見続けてきた、この四季報という、まあ、媒体というか情報源の価値というのは大きいですよね。ですからやっぱり、出た時にすぐにチェックして、前回号と比べるということが大事ですね。前回号と比べて変化している、特に、次の期とかその次の期の予想が前回号よりも良くなっているような銘柄っていうのは、もう投資のチャンスとしては生かせると思うし、まあ、もちろん逆もあると思うんですね。ですから、まあ、私自身四季報はそういう意味でとっても大事な媒体だとは思っています。ただ、まあ、基本的に投資するときにそんなに 細かくもう何ヶ月かに1回銘柄を入れ替えるなんていうことを基本的にやってなくて、ずっと累投で自分がいいと思った銘柄買い続けるような投資しかしてこなかったんで、そういう意味では表を見て売買してきたっていうわけじゃないですね。ですけど、お客様に情報を伝えたりするときに、やっぱり基本的にはですね、会社のアナリストの情報もさることながら、やっぱり四季報っていうのは重要で、特にですね、同じ業種の中で、比べたり、できますね。そういったことをやれるのがいいと思います。それに、たったあれだけの狭いスペースにですね、会社の、まあ、スタートの時期だとか、上場の時期だとか、管理がどこだとかですね、銀行がどこだとか、大株主が誰だとか、もう本当に宝物のような情報がぎっちり詰まってますよね。そういう意味でやっぱり使い勝手は抜群にいいんじゃないでしょうかね。ご視聴ありがとうございました。質問をお受けいたします。チャンネル登録もよろしくお願いいたします。